始まるよ。イエーイ。2日目の朝、何も見えないジャグリアに向かってます。
はい、乗れることによっては。ありがとうございます。悪い子良ければ、はい、行ってみてください。はい、ありがとうございます。ちょっと濡れちゃってるんですけど、ちょっと濡れちゃってるんですけど、マスクになるので、もしよければ、ありがとうございます。なんか開いていただくと、詳細が、場所とか出てくるので、はい。そうしていただくことに全体的なマップにはなるんですけど、はい。今このラングレイクストリームで、バルーンの方がこの上側なんです。はい。このドームが見えてくる。この辺りで見えます。この辺りがホライゾンバルーンとかも出てきます。はい。巻きつけるとか、巻きつけたら多分いけるけど、普通に持ったら絶対ダメ。すぐ面白い。あそこに持ったけど楽しい。行きましょう。手でやっていこう。体の上に行きます。やるでやっていきましょう。皆さんできてます。はい、フェニックスの整理券ぐるっと回っていただいて正面にお願いいたします。おめでとう。やった。ありがとうございます。雷がひどかったりとかするともうアトラクション止まってしまってこの券は振り替えできない券になりますのでご了承ください。はい、申し訳ございません。一日お楽しみください。そう、ちょうどここにヒゲのないメスの赤ヒゲがキャーいない。ああ、いやいや、ここにある資料はもう何回も説明してきたんだ。どこに何があるかなんて目をつぶったってわかるんだよ。誰も聞いてないね。分かった、じゃあやってみせよう。いくよ。例えば
はね、琉球山亀はそこ合ってる？みんなも参加してもらっていいかな。毛玉ネズミここ合ってる？合ってるね。で、沖縄のカエルたちのね、向こう側合ってる？合ってる。隣が野口家だ合ってる？合ってるよね。野口さんが発見したから野口家だって言うんだよ。そしてヤンバルクイナはここ。ってことはやっぱりヒゲのない赤ひげのメスはここにいる。なんで？さっきいたのってヒゲのあるオスの赤ひげだったよね。そうだよね。私笑ってる場合じゃないぞ。私が間違えたことをされるんだ。野口家だ。毛玉ネズミヤンバルクイナ。ほらね。あれ？なんかポーズが違うような。ヤンバルクイナ？ああ、そうそう、そのポーズが合ってる。いや、ちょっと待って。間違えた。頭が混乱してきたぞ。どうしたんだみんな。何見てるんだ？あ、カメね。あのカメはね、カメラで撮ったんだ。違う。何？あっち？これは野口家だから。野口家だーって。まさか逃げちゃいけないものをみんな言ってるんじゃないか？何？こっちじゃないの？あっち？こっち？なんだ何言ってるんだみんな。ヤンバルクイナの資料はここだ。あれだってんでしょもうみんな。面白いな。こっち？おお、びっくりした。確かに。面白いな。増えた。私の大事な資料がどの資料？なんかが頭にぶつかったみたい。フラフラしてる。危ない。脳天気つけてるの。脳天気って。
ただきます。先ほどのお願いいたします。どっちです。隊長と呼んでください。で、リーダーにはですね、頭のところに太陽がまさかやそしてここにはいろいろなものがありまして、狭く長い木のトンネルや揺れる吊り橋なんかがあります。そして Oh my いろ god! んな恐竜たちがいるんですが、この中に肉食恐竜と呼ばれる危険な恐竜も出たりします。そうすると皆さん気をつけて進んでいきましょう。では皆さん、赤ちゃん恐竜リーダーを探す冒険に一緒に出かけましょう。ありがとうございます。バッチリですね、ここは。では私の後ろについてください。紹介しましょう。この子はステゴサウルスのカフーです。カフー、みんな会いに来てくれたよ。ここにいる恐竜たちはカフーをはじめ、みんな自分の名前がわかるんですね。カフー、リーダーいなくなっちゃった。こっち来てない。今みんなで探してるんだけど、来ていないか。どうやらカフーはここではリーダーいなさそうですね。仕方ありません。皆さん先に進みましょう。よいしょ。ごめんねカフー、ありがとう。
ごめんね、ラジオ起こしちゃって。さあ、これからね。というわけで、行きましょう。ごめんね、ラジオ。タバコを守っているこの子はアンキロサウルスの小さな女の子です。この子すごく優しい子なので、皆さんもしよかったら触って触れ合ってあげてみてください。どうぞ。いいですよ。優しく触ってあげてください。今奥から連絡がありました。この先の鉱山にリーダーがいる可能性が高いそうです。彼はティーダ担当の指導隊員です。指導隊員ティーダは見つかりましたが、そうです。ティーダもすごく寂しそうにしてますね。ティーダ待っててね。やはりこの先の鉱山にティーダはいるのかもしれません。皆さん力を合わせて一緒に見つけ出してあげましょう。待ってください。どうしましょう。この先はとても危険です。大丈夫です。この雨の中、亀石の橋とそしてトロッコも乗り越えた彼ら彼女たちならきっとティーダを見つけ出してくれるはずです。そうですよね、皆さん。イエスさありがとうございます。ナイスそうです。頑張っててね。ティーダ必ず見つけてくるからね。ではお姉さんたちまた私の後ろついてきてください。後ろお願いします。いいですか。ついてきてくれてバイバイ。耳があるはず。本部、こちらレンジャー組織、先ほど鉱山にてリーダーを発見することができました。了解した。金井隊、白隊、よくやってくれました。皆さんをレンジャーに認定します。おめでとう。おめでとうございます。これで皆さん、私の同じレンジャーの仲間入りです。ではレンジャーとして認められた皆さんに私からインテンションを1人1枚ずつお渡ししていきます。ご苦労様でした。ありがとうございました。今日は皆さん本当にありがとうございました。恐竜たちにまた何かあればその時は力を貸してくれますか。イエスさありがとうございます。その合言葉絶対に忘れないでください。
やるじゃないか。
シュン。いただきモグ。こんなんやってんのかなここ。あれだよね。ポールダンスとか